はい、レオンチャンネルです。今回紹介するのはこちら、プレックス製サウンドミニ誘導ブレーカーです。はい、プレックス製の特急銃の武器はレールスラッシャーとか特急ブラスターをレビューしたんですけど、今回は誘導ブレーカーですね。しかもサウンドシリーズですから音もなります。外箱はこうなってて、ドリルレッシャーもついてるんですね。では早速レビューします。それでは開ける前にブレックス。はい、開けます。中から出すといつもの感じに入ってますね。開けると、あー、ちゃんとしてる。相変わらずブレックスはすんごいちゃんとしてます。そして中には誘導ブレーカーとドリルクライナーじゃなくてドリルレッシャー、わ、真っ黒。はい、全体はこんな感じ。ドリルは、あ、可動なしですね。ただソフビっぽい柔らかい素材感です。そして誘導ブレーカー、ブラックの成型色をベースにちゃんと塗装されてて、 TQG とかこの辺りはシールですね。そして別パーツでカバーがついてて、ロックを外せば、おー、ちゃんとしてる。デラックス版でもこんなに勢いよく開けませんからね。ロックして外すと、おー、かっこいい。で、中には列車を収納できて、近づいてみるとちゃんとデザインがされてますね。うん、細かい。ドリル列車はロックしませんからポロッと取れます。そしてこの先の誘導灯部分は本当に柔らかいです。ふにゃんふにゃん、これは安全第一ですね。で、根元部分はプラスチックが入っててちょっと硬くなってます。では音声確認しましょう。電池は入ってて、電源はここ。電源オン。トリガーを引くと、おー、どこかで聞いたことあるような音声が出ますね。うん、あ、なんか新しいサウンドが入ってます。4種類ですかね。シュッシュッと、カキンカキンと、ザクザク。ということで、遊び方としては握って振り回してなりきるのと、トリガーを押して音声遊び、それとロックを解除して、この部分にドリル列車をセット、そしてカバーを閉めて必殺技遊びです。で、サイズは同じプレックスの武器系とほとんど一緒くらいの長さですし、重さも軽いですね。デラックスと比べるとこんな感じ。長さは半分ぐらいですけど、パッと見は本当に似てますね。デラックスはロックを解除するとこんな感じでガチャッとは開かないんですけど、プレックス版は、おー、いいですね。そして列車はデラックスと比較するとこんな感じ。色は思いっきり省いてますけど、ちゃんとドリル部分もゴールドですし十分ですよね。はい、ということでプレックス製サウンドミニ誘導ブレーカーを紹介しました。サイズはそこそこありますし、ドリル列車もついてサウンドもなりますから、いつも通りある程度はなりきりますね。ただ他のアイテムより先の部分が柔らかくって安全性が高いのはいいですね。以上、プレックス製サウンドミニ誘導ブレーカーの紹介でした。はい、チャンネル登録をすると最新の動画が見やすくなります。パソコンでご覧の方は画面のボタンをクリック、スマートフォン、タブレットでご覧の方は動画説明欄か画面の下のチャンネル登録ボタンからよろしくお願いします。